こんばんは。今日はラフロイグ10を飲みたいと思います。はい、これはアイラモルトを代表する一本で、強烈なスモーキーさと薬草のような香りが特徴です。私はアイラモルト大好きなんで、これも好きなうちの一つです。それではストレートで私はいただきます。皆さん結構ロックで飲まれる方が多いんですけどね。はい、ではいただきます。香りもいい香りです。はい。焚き火のような奥深い味です。好き嫌い分かれるところがあるんですけれども、私は大好きです。では